ちは。神戸市西区にある、兵庫酪農生活センターに、やってきました。前回の、前編で、神戸神社まで、行きましたが、神戸神社の隣にある、兵庫酪農生活センターで、少し休憩させていただきました。なので、今回の後編は、兵庫酪農生活センターから、スタートしたいと思います。では、後編を行ってみましょう。左手が神戸神社ですね。
西森、北の交差点です。左折するとすぐに神戸電鉄緑ヶ丘駅があります。西森口の交差点を左折して北上しましょう。直進すると神戸電鉄星部谷駅ですね。
松峠です。そしてここで神戸市西区が終わり、三木市に突入します。これで神戸市西区の最北端まで来たことになりますね。西区は終わってしまいましたが、停車する場所もないし、景色も素晴らしいので、おまけとしてこのまま三木市もドライブしていきたいと思います。三田の交差点を左折して北西へ行きましょう。右折するとドントダムがあります。前に行った B 神戸モニュメントのある福原湖周辺ですね。
東の交差点です。右折してさらに北東へ向かいましょう。高速の高架を越えると三木市から神戸市北区に入ります。グッバイ三木市、ただいま神戸市。神戸市、北区に入り、大穂町、周辺です。北区でも、最北端に位置する町ですね。大穂町から、さらに北に行くと、ゴルフ場がたくさんあります。
くされる人には馴染みのある街だと思います。道の駅大尾が見えてきました。休憩できて駐車スペースもあるので、ドライブはここまでにしたいと思います。たまにはこういう田舎道のドライブも楽しいですね。また機会があったらまったりドライブもしてみたいと思います。おまけ編の三木市、神戸市、北区もあって少し時間が長くなってしまいましたが、最後までご視聴いただきありがとうございました。